ライアン、あなたの目的は何？私をここに呼び寄せて一体何をしようとしてるの？黙ってないで答えて！アシュレイ、どうか怒りを抑えてください。負の感情は君の脳にストレスを与えることになる。アナザーを使うためには君の感情は不要なのです。あなたの言ってること全然わからない。困りましたね。アシュレイ、僕の目を見てください。アシュレイ、会わせてあげます。君に、サヨコ。故障か？ありえない回数が表示されてる。これは。どうした、レックス？リチャード、所長だけが知る事実だ。JC バレーには封印された研究室が存在する。じゃあ、この表示は？アシュレはそこに？リチャード、行くぞ。レックス、ここか？あ、アシュレイ。ペンダントか？アナザーが動いている。リチャード、制御室はあっちだ。誰もいない。誰がアナザーを動かしているんだ？あれは。リチャード、そのペンダントに入っているのは液体メモリーだ。そしてそれには13年前にこの研究室でジャドによって消されたサユコの記憶データが保存されている。なんだと？君と結婚しアシュレイを産んで自分の元を去ったサユコに、ジャドは自分の元に戻り研究を続けると命じた。しかしサユコはそれを拒み、ジャドはその代償に記憶を奪った。レックス、どうして黙っていた？誰がアナザーを動かしているんだ？リチャード、サユコのデータがアナザーに取り込まれている。アナザーを止めなくては。ダメだ、
操作できない。アシュレイを見てくる。ロックされてる。リチャード、アナザーは記憶の上書きを実行しようとしている。アシュレイに左翼の記憶データが書き込まれているのか。そうだ。本当にアシュレイの体に左翼の記憶を移すことが可能なのか。記憶の完全転写には DNA の適合が必要になる。サヨコの娘であるアシュレイなら理論上可能だ。レックス、その場合転写される側の記憶はどうなる。アシュレイ自身の記憶は。アシュレイはどうなる。おそらく消えてしまうだろう。アシュレイ。順調です。もうすぐ会えますね、サヨコ。ここはどこ？なんだか不思議なところ。なんだろう、周りに浮かんでいるのは。大きくなったわね、アシュレイ。ママ？ママなんだね。ママ！ママ。緊急停止のコマンドを試してみる。頼む。ダメだ、止まれない。アシュレイ、サヨコ、アシュレイを守ってくれ。ママ、ここはどこ？あなたの記憶の中よ。え？今、あなたの記憶の中に私の記憶が混じり合っているの。アシュレイ、あなたは今とても危険な状態なの。ライアンはあなたに私の記憶を上書きして、あなたの体を使って私を蘇らせようとしているの。え？そんなことをしても救われない。そんなこと許されない。ママ、ママの記憶が上書きされたら私はどうなるの？一人の中に複数の記憶があると体にかかる負荷が大きくなり、あなたの体は新たに書き込まれた、つまり私の記憶を優先して古い方のあなたの記憶を削除してしまうの。私の記憶がなくなる？ええ。
そうなってしまったらあなたはあなたじゃなくなる。怖いよママ。大丈夫よ、あなたは私が守るから。アシュレイ、ナスには私が密かに用意した大切な機能があるの。それはアナザーで書き換えられた記憶を元に戻す機能よ。これどうすればいいの？手をかざして。アシュレ、消えた。上手ね、アシュレ。これを繰り返していけばあなたの記憶は上書きされない。アシュレ、さあ。そう、そう。もう少しよ。アシュレ、さあ。ママ。アシュレ、これでもうあなたは消えない。ありがとう、ママ。私を助けてくれたんだね。アシュレ、よかった。あ、何か落ちてきた。これは私の記憶のかけら。アシュレ、行きなさい。リチャードがあなたを待っているわ。やだ、泣かないで、アシュレイ。覚えていて、この言葉を。アシュレイ、人は二度死ぬの。一度目は肉体から魂が離れた時、そして二度目はその人の思い出が誰の心からも消えてしまった時。あなたが私のことを忘れずにいてくれたら、私はあなたの中でずっと生きていける。アシュレイ、Thank you.
リチャード、あの子をお願い。サヨコ、会いたかった、あなたに。サヨコ？違うよ、ライアン。私はアシュレイ。ママは消えた。サヨコが消えた。ママはこのラスで私を守ってくれた。ラス？ママが作ったアナザーの端末だよ。これは私にしか使えない。ラスを使えばアナザーで書き込まれた記憶は消去できる。え、まさか君はそれでサヨコの記憶を。そう、あなたが私に上書きしようとしたママの記憶を消した。サヨコがそんなものを作って君に残していたとは。あなたは私の体を使ってママを蘇らそうとした。記憶のママは言ってた、そんなこと許されないって。許されない？サヨコ、わかっています、そんなことぐらい。でも僕はどうしても会いたかった。全ては虚しい計画だったのですね。ライアン、教えて、どうしてこんなことをしたの？君にはきっと理解できない。え？君の前から僕は消えます。君はいずれ僕のことを忘れる。ライアン、アシュレイ。大丈夫か、アシュレイ？うん、ママが助けてくれた。ラスを使いなさいって。ママの記憶を消しなさいって。サヨコが？パパ、ライアンはどこ？私をここまで来させてアナザーを使ったのはライアンだよ。ライアン？さっきまでここにいたのに、あの人はどこに行ったの？アシュレイ、落ち着きなさい。ここには私たち以外誰もいない。え？私とリチャードが君を追ってこの部屋に入った時、君はこの部屋に一人でいた。いたんだよ、パパ。私はライアンと話した。ライアンはどこに消えたの？パパ、あのライアンは一体誰なの？アシュレイ、リチャード、君たちに見せたいものがある。私の部屋に行こう。アシュレイ、この写真を見てくれ。古い写真だね。右側の人物はジャドだ。この隣の男の子はジャドの息子のライアンだ。ライアン？
パパ、似てるよこの子。私が会ったライアンに。レックス、じゃあアシュレイが会ったというライアンは成長したジャドの息子のライアンなのか。うん、きっとそうだよ。だってライアンはジャドが封印した研究室のこともオリジナルアナザーのことも知っていたし。いや、それはありえない。その写真のライアンは15年前に死んでいるんだ。え？ジャドの一人息子ライアンは幼い頃に母親を亡くしている。母親は散歩中に暴走してきた車からライアンをかばい死んだそうだ。そして母の死を目撃したライアンはショックから小さな心を閉じ、言葉と感情を同時に失った。15年前、ジャドはそんなライアンを救うためにある決心をしたんだ。その時開発中であったオリジナルアナザーを使ってライアンから母親とその死についての記憶を消そうとしたのか。そうだ、それは極秘に行われた実験だった。そしてその実験に立ち会ったのは小夜子と私だった。レックス、やはりこの実験は危険よ。分かっている。でもジャドを止めることはできない。ライアン、あの忌まわしい記憶を、お前の感情を奪った記憶を消してやる。このアナザーで。ライアン、ジャドの息子ライアンはオリジナルアナザーの第一被験者となったが死亡。ジャドは液体メモリーにライアンの記憶を保存した。その実験で初めて使われたのがジャドが開発した液体メモリーだ。ライアンの記憶は記憶消去の前に液体メモリーにバックアップされた。ライアンは二度と目覚めず、ジャドに残されたのは液体メモリーに保存されたライアンの記憶データだった。そんなことがあったなんて知らなかった。ライアンの実験はジャドの厳命で機密事項だった。ジャドとサエコがいなくなった今、この事実を知るのは私だけだ。機密は必ず守る。ずっとそう考え実行していたが、でも今は君たちに全て話すべきだと思っている。私だけが知っているジャドの秘密とサヨコの真実を。レックス、君が知るジャドの秘密とは何だ。5年前ジャドが研究室で突然の死に至った後、彼の研究論文や文書の整理と管理は私が行った。そのほとんどはJC バレーのドキュメントとして保管したが、私の判断で一つだけ非公開としたファイルがある。このパソコンを見てくれ。遠隔アナザーだと？ジャドは5年前のこの実験でやってはいけないことをした。JC バレーを世間の非難から守り、研究を続けるために液体メモリーの流出事故で発生した湖の汚染問題をクルーソーリゾートのせいであるかのように、この地区の人々の記憶を操作して
思い込ませた。思い込ませた。そうだ、シャーロットさんが言ってた。5年前おかしなことがあったって。突然みんなが湖の汚染はクルーソーリゾートのせいだと言い出したって。パパ、アナザーはこんなことに使われていいの？いいわけないよね。こんなこと隠していたなんてひどいよ。すまない。このジェシーバレーとジャドの功績と名誉を守るための私の愚かな判断だった。レックス、もしかして君はこのジャドが実験したシステムが関係していると思っているのか？アシュレイだけがあったというあのライアンの謎に。13年前、ジェシーバレーでジャドはサヨコに迫ったんだ。その優秀な頭脳を家族のために埋もれさせることなど許されない。私の元へ戻り、私と歴史に残る研究の成果を上げろと。しかしサヨコは強い決心でジャドの命令を退けて、代わりにジャドが出してきた条件を受け入れた。それがアナザーに関する記憶を消すということか？そうだ。そしてサヨコはあの時分かっていたはずだ。あの時のジャドの怒りは激しく、もしその条件を受け入れなければ自分の家族の命が守れなくなると。ママ、サヨコの記憶の消去はオリジナルアナザーで行われ、ジャドに命じられ私はその制御を担当した。私はあの日サヨコの記憶を抽出し消去した。あの時アナザーから出てきたサヨコはぼんやりとした後、あの黒い瞳から涙を一筋流して私にこう言ったんだ。私は大切なものをなくしてしまったと。ママが泣いていたこと覚えてる。ママは悲しかったんだね。研究の記憶が全て消されて。違うよアシュレイ、サヨコが悲しんだのは君との記憶も消えてしまったことだ。ママ、サヨコの涙を見た私は独断であることを実行した。専用室でサヨコの記憶をバックアップした液体メモリーをペンダントに入れて時計台で待ち合わせたサヨコに渡した。アシュレイ、そのペンダントにはサヨコにとって人生で一番大切だった思い出が入っていたんだ。ダイレクトコールだ。誰からだろう。アシュレイ、無事だったんだね。うん、よかった。所長とロビンズ博士も一緒かい？イアン、ジーナもどうした？報告です。ソフィアの身柄は確保して監視体制を取っています。それからセキュリティシステムもジーナと協力して復旧させました。外部との連絡も取れるようになったので警察に連絡を入れたいのですが、その許可をいただけますか？イアン、その前に調べてほしいことがある。監視カメラは今正常に動いているか？いえ、
それが先ほどから急に映らなくなって、博士たちの居場所も確認できず困っていたところです。今調べているのですが、障害の原因はまだつかめていません。今監視カメラの過去データにはアクセスできるか？はい、それは可能です。アシュレイ、ライアンとどこで会ったか覚えているか？うん、最初に会ったのはキャンプ場、それからコテージで話して、マシューのパパの会社の前で声をかけられて。イアン、聞こえたか？今アシュレイが行った場所の監視カメラのデータを調べてくれ。アシュレイが映っている録画画像が見たいんだ。了解です。パパ、何を調べようとしているの？もうすぐわかるよ。ロビンズ博士、見つけました。監視カメラの画像を表示します。この画像、私しか映っていない。パパ、どうして？でもお前にはライアンと話した記憶がある。それはつまり、アシュレイが会っていたライアンはジャドが作った遠隔アナザーで、一時的にアシュレイの記憶に書き込まれていた幻影だった。そうなんだな、リチャード？ああ。ライアンが幻影？パパ、あのライアンはアナザーで作り出された私の偽りの記憶なの？そうだ、アシュレイ。そんなこと信じられない。ライアンが幻だなんて思えないよ。レックス、ライアンの姿は間違いなく作られた幻影だ。だがその幻影は確かなパーソナリティを持ち、アシュレイにアクセスしていた。そしてそのパーソナリティは15年前に亡くなったライアンから生まれたもので、ありえない話だが、まるでライアンの記憶データが生き続けていたかのように思える。ママは生きてたよ。だから私、ママと話した。データになった記憶の中でママはずっと生きてた。ロビンズ博士。どうした、ジーナ？映らなくなった監視カメラがなぜか一機だけ突然接続可能に。どこの監視カメラだ？湖の小島にあるカメラです。ジーナ、そのカメラの画像を見せてくれ。はい。墓？誰の墓だ？リチャード、それは15年前に亡くなったライアンの墓だ。アシュレイ、どうした？私、13年前のあの日、ママと一緒にそのお墓に行った。え？ママはあの時、お墓に触れて何か話しかけてた。パパ、湖の小島に連れて行って。あそこに行けば、私、きっと思い出せる。ママがライアンのお墓に向かって何を言ってたのかってこと。アシュレイ。パパ、私、ママの言葉を思い出したい。そしてそれを思い出せたらわかるかもしれない。ライアンがなぜ私の前だけに現れてママを復活させようとしたのか、そのわけも。わかった、行こう。アシュレイ、私もライアンの墓の前で
小夜子を思って考えてみたい。お前にだけ見えたライアンとは一体何者なのかを。パパとボートに乗るなんて初めてだ。そうだな。ボート漕ぐの意外とうまいね。レックスやボブと釣りに行くとき時々乗ってるからね。もうすぐ夜が明ける。アシュレ、眠くないか？いろんなことがありすぎてちょっと疲れてるけど大丈夫。パパは？徹夜には慣れている。こう見えてもタフだ。ライアンのお墓はどこ？あっちだ。急ごう、アシュレイ。これって、ここは昔から秘密の泉と呼ばれている場所だそうだ。ダンが話していたこの泉はジュリエットレイクの源泉だと。源泉？湖の水が湧き出るところだよ。ジュリエットレイクは今までに何度か汚染されることがあったが、この泉の湧き水のおかげで必ず再生してきた。じゃあ今汚染されている水もまたきれいになるの？きっとなるよ、この泉が絶えない限り。そっか、こんなきれいな場所だからジャドはここにライアンのお墓を建てたんだね。綺麗。これがライアンのお墓。13年前、サヨコは君を連れてここに来たんだね。ライアン、きっと私がここに来るのは最後。ジャドはあなたのそばに一番大切なものを置いたの。だから私も。パパ、思い出した。あの時ママは言ったの。ジャドがこのお墓に一番大切なものを置いたって。アシュレ、墓を調べてみよう。ライアンは亡くなった時まだ12歳だったんだね。あ、これ。サヨコはこの万華鏡を覗いて
日本を懐かしがっていました。パパ、どうした？見て、これを。これライアンのママの形見の万華鏡だよ。コテージで私の前に現れたライアンがこれを見せて言ったの。子供の時病気の治療を受けることになって、ママにこの万華鏡を預けたって。その病気の治療というのはアナザーによる記憶の消去。ライアンはそれで死んだ。13年前、ママはきっとこの万華鏡を返すためにここに来たんだ。これ、なんだろう。なんて書いてあるんだろう。これはジャドが亡くなった息子に捧げたメッセージだ。ん？どうしたの、パパ。アシュレイ、この墓石には何か仕掛けがありそうだ。この石のタイル、もしかして鍵になっているのか？鍵？あ、
これは…パパ、見て！ペンダントの中に写真が…笑ってる。とっても幸せそうだ、ライアン。サヨコの記憶を奪ったジャドが一番大切にしていたものが我が子の写真だった。アシュレイ、ライアン、僕のことがまだわかるのですね。わかるよ。アナザールームで君と会った後、君の記憶から僕のデータを消したはずなのに、どうやら君の海馬へのアクセスが不完全だったようですね。パパに何をしたの？意識を制御しました。死にはしません。一時的な制御です。君との話に彼は不要です。ライアン、分かったよ。あなたはジャドが作った遠隔アナザーを使って私の前に現れてるんだ。そうです。君が見ている僕は君の記憶に一時的に書き込まれている仮想の人間。僕は今君の意識をコントロールしているのです。ソフィアもそうやって利用したんだね。でも私はソフィアと違う。あなたの思い通りにはならない。13年前のあの日、サヨコもジャドにそう言いました。君の使命は私と共にアナザーを完成させることだ。君の優秀な頭脳を家族のためなどという理由で埋もれさせることなど絶対に許さない。サヨコ、今すぐ私の元に戻れ。これは命令だ。アナザーはあなたのための研究じゃない。私はあなたの思い通りにはならない。君の今の眼差しはあの時のサヨコに似ています。アシュレイ、君はなぜここに来たのです？僕は君がここに来た理由がよくわかりません。ここに来れば全てわかると思ったからだよ。全てわかる？それはどういう意味です？13年前ママはここに来ていた。その時のことを思い出せばきっと全てがわかると思ったの。ママがあの日どうしてここに来たのか、
記憶の中で会ったママがどうしてあなたのことを知っていたのか。ライアン、あなたがどうして私の前に現れてママを復活させようとしたのか。アシュレイ、私知りたい。ライアン、私あなたの真実が知りたい。知りたい。僕もずっとそう思っていました。自分がどうして生まれてどこへ行けばいいのかを。ライアン、アシュレイ、君が初めてです。僕のことを知りたいと言った人は。わかりました、君に話しましょう、僕の真実を。この墓に眠るライアン・フィッツジェラルド、彼の存在があって今ここに僕はいます。ジャドの息子のライアンはアナザーの被験者第一号でした。ライアンは幼くして母親の死に遭い、それが心の傷となり感情をすべてなくしました。ジャドは我が子の感情を取り戻すため開発中のアナザーで記憶の消去を試みました。でもその実験は失敗に終わり、ライアンは廃人状態となり、やがて死亡しました。その記憶消去の実験の時です。ライアンの記憶はアナザーによって抽出され、液体メモリーに記録されたのです。そしてそれはJC バレーの地下の貯蔵庫に保管されました。アシュレイ、僕はあの液体メモリーの貯蔵庫のタンクの中で生まれたのです。そしてそのことに最初に気づいた人間がサヨコでした。間違いないわ。保管された記憶データが変化している。まさかエピソード記憶が自己増殖しているの？どうしてそんなことが起きたのか僕にも分かりません。サヨコは僕のことをこう呼んでいました。ライアンの記憶データから生まれた意識体だと。意識体？最初に覚えているのは記憶の海をたゆたう感覚です。アシュレイ、人間の記憶とは面白いものです。まず感覚があり、次に情報があり、その先に知識がある。そしてそれらの記憶にはそれぞれ異なった感情が刻まれています。会いたい、寂しい、怖い、悔しい、嬉しい。